マグロの町、青森大間。大間の海に私たちが21年にわたって追い続けているマグロ一本釣り漁師がいる。かつて3年もマグロが釣れなかった悲運の漁師、山本秀勝さん69歳。大事さん、何をやってもからまあマグロが余計だよと感じてな。3年もマグロから見放された時は地獄だった。そして今シーズンも大間沖はマグロ不漁の地獄の海だが、その分釣り上げれば値段は跳ね上がる。まさに一攫千金。その地獄の海で山本さんはある若者とマグロを追う。今はちょっとな、いないと思うんだよ。だがその時、奇跡が。おー、来ました来ました。食った。マジか。びっくりした。マグロですか？山本さん、今シーズン初のマグロの当たりだ。その手応えは。大きい。大物の手応え。すごい力だ。ほら。引っ張ってるよ。これ？うん。引っ張る。おお、重い。二人がかりで巨大なマグロを引き寄せる。そしてあの消化の汗にね、あ、消化、はい、汗、それ、まず、はい、この感じにこう絡んでるの届いて、はい、あー、これ、皮を入れとっていいですか？その会員にさ、はい、物居だから出して電球気をつけて、上の電球。伸ばす。電気ショッカーのスイッチを入れる。だが、巨大マグロが激しく抵抗。山本さん、この大物を釣り上げられるのか。新マグロにかけた男たち2023、地獄の海で一攫千金、第1話。青森大間ではマグロの値段が跳ね上がる11月からマグロ漁の本格シーズンが始まる。マグロ初競りの最高値は11年連続で大間産マグロ1本で数千万円、過去最高は3億3360万円。漁師たちは一攫千金を目指してマグロにかける。そんな大間のマグロ漁は2種類ある。マグロ一本釣りは糸一本で針1つ、ソナーなどでマグロの群れを探し餌を投げ込みマグロに食わせる。もう一つのマグロ漁はハエ縄。一本の縄にイカをつけた針と糸を何本もつけマグロがかかるのを待つ。仕掛けの数が多いだけにマグロが釣れる可能性は高くなるが、設備投資に金がかかる。今シーズン
私たちが密着取材をしたのは、まずは大間の若手ナンバーワン漁師南兄弟、弟龍平さんと船頭の兄吉和さんの兄弟船だ。過去にも最新鋭のハイテク機器を駆使して兄弟船でマグロを取りまくっていた。破竹の勢いでマグロを釣り上げる南兄弟、まさに大爆釣。釣りなら釣りの方だろうけども、今だかどっちが取りつあるけど、ハエ縄の方だろう。大間沖はマグロ不漁。南兄弟は大間から5時間かかる漁場でマグロに挑む。マグロだな、青く見えず。吉和さんはマグロを見つけた。すかさず電気ショッカーを投入。そして来た。さすが若手ナンバーワン。この大物一体何キロあるのか。一方悲運の漁師山本秀勝さんの長男武さんは漁師8年目。子供たち3人は育ち盛り。特に長女と長男は共に進学を控えている。こっちはもう仕事して少ないチャンスとかも頑張って。漁師歴30年以上のベテラン船頭と2人、はえ縄でマグロを狙う。そして3人の子供たちを育てるため大物を取る。さらに漁師です。漁師です。いつも明るい若手イケメン漁師、もう一人のたけしさんは今シーズン新たな船を手に入れた。大間沖で一本釣りに挑むと、その時予想外の獲物が食った。一人マグロと格闘する。釣り上げた獲物はでかかった。一体何キロなのか。そして悲運の漁師山本秀勝さんは言えないでとか、いね、ダメな人にしよう。なんかいっぱいいるぐらいにちょびっといるのが悪い。絡まる。こう本格シーズンになってまだマグロを一本も釣っていない山本さん、焦っていた。47歳の時に離婚。二人の息子を男で一つで育て上げた。母親代わりも務めながら漁に出る日々。毎日が必死だった。今息子二人は独立。同居相手は5歳のオス猫ピコ太郎。一人と一匹、静かに暮らしている。この感じ見る感じですか。グルメですか。グルメって、こういうカツオの刺さる。カツオがせかしても感じ。刺さる入ってるよ。刺さる入ってないとダメだ。いや、ずっとこれがせかしてあんまりいいしますよ。ピコ太郎はお腹いっぱい。食べ終わったらストーブの前の定位置でくつろぐ。愛しのピコ太郎のためにもなんとか一本マグロを釣りたい。
諦めるわけにはいかない。そんな山本さんを一人の若者が訪ねてきた。こんばんは。あ、こんばんは。どうも、釣り岡のキムと言います。よろしくお願いします。釣り岡のキムさん。よし、オッケー。キムさんは釣り系動画クリエイター集団釣り岡で賞のエース。 YouTube のチャンネル登録者数はなんと167万人。どんな状況でも大物を釣り上げる持ってる男、それがキムさん。でっか。大間のマグロ漁を体験したいと憧れの山本さんを訪ねてきた。はじめまして。佐賀から来ました。あ、いいですか。すいません。いや、ちょっと今回すいません。はい、ちょっとタイミングが悪くないな。はい、今取りじゃないんだわ。お前、あ、そうなんですか。ええ、まあ、よくなんていうの、その若い子が抜けていってしまう、はい、今たまらんのよ。ほら、くせえんだけどもさ、はい、少ししかくせえん。ああ、そうなんですね。うん、へえ。だから、うん、今日も言ってたけども、今日も多分だいぶ取れないみたいで。餌は何を使われるんですか。じゃあ今はさ、クズイサなんですよ。山本さん、自慢の仕掛けを見せてくれた。今はこういうの。はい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 。へー。それはイカの疑似餌。これをただ引っ張って当ててばいい。イカなんですね。自分も一回あのクロマグロ釣ったことあるんですけど、九州の玄海の方で、うん、その時もヤリイカを針でつけて泳がせて釣ったんですけど、はい、自分たち竿でやったんですけど、その時はもう3人交代交代でやってやっと上がったから、いやー、もう一人でやられてすごいと思いますね。製品じゃないんだよ、うんうん、こういうのは癖品で、みんなパラパラに打てるけどさ、はい、手に打てばリスク、はい、あ、ここもあるんですね。へえ。あとは、まあ、あの、あと福投げって言うんだけど、はい、プレスの幼魚。福投げ、うん、プレスの幼魚、こんなの。いや、釣りたいですね、っていうか見たいですね、うん、めちゃくちゃ見たいですね。まだ一回も跳ねなくなるんですか。いやー、うん、見たいなぁ。風作りって、はい、いつのやつかでは、うん、確実って言えば本当にすごい、うんうんうん、いやー、でも僕結構持ってる方なんで、なんとか一本、二人で大量を願う。できる限りサポートさせていただきます。そして翌朝5時30分。いや、これがテレビで見た山本さんの船だ。出航前にまず山本さんからキムさんにレクチャーが。コツ側はさ、はい、あの両方行ってもコツ側は穴がないように、うんうん、前の方に行ったら移動するが外側じゃない。外側ですか。そう、これはそこから移動張ってるせいだ。はい、もしば俺はこれがこれが癖で言ってペンであのケガするから、あー、パーンと、はい、こっち側はあるがないよ、はい、移動するがそっち側は。わかりました。はい、あと、もしマグロ釣り、あるマグロ釣りも一緒だけどさ、はい、大体この辺でこう引っ張って、はい、こうなら、はい、あと、あまりそばには近づかないような、はい、あの、おじさくマグロ釣りさ、はい、ある程度落ち着くまで大変だから、はい、落ち着いてしまえば全くなくて多少はそばなくてもいいけど。気をつけます。はい、いろんな道具がありますね。これちょっと気をつけないと、本当引っかかってこけたりしたら大変だ。ヘリが低いですね、本当。足並べるとこのぐらいですか、うん、ここ膝、あ、よかった、足短くて。あ、でもやっぱめちゃくちゃ低い、気をつけないと。
これマクソロクロは、はい、もしマグロクティマーが出れば、はい、これ黒いやつちょっと疲れてみよう、こっちで明日もどっちで引っ張られるんですよ。はい、この力で出会ったらもうちょっと強くすれば。おー、いいわ。はい、おー、これ 赤いのが止めるやつ。赤いのが止める。これどこで、これがストップ。はい、さらにマグロ食いてじゃやるけど、これあ、ショッカーのアース。はい、でしょうか。運勢言うの。はい、必ず運勢言えばさ、はい、忘れ運勢言えば踏み重低くくっすよ。もしやったら、うん、ビリビリ、うん、はい、普段は上げとく。はい、でこんなちっちゃいんだ。まあ、一回入れて、あ、それ運勢言え入れる。うん、入れました。風にさ、この長さ糸で入れ。はいはいはい。この電気ショッカー、糸を通した金具をマグロに向かって落とし、スイッチを入れると電気が流れ、マグロを一時的に失神させることができるのだ。山本さんは電気ショッカーの使い方も実演してくれる。これ結構1から10まで教えてくれるって。これし、ファミリー、これが、うん、これ、押してください。はい、今流れてる。はい、ちょっと待って、ここを押さえてみて。はい、一体どうしたというのか。ペースなの？ペースの赤い。参ったな。山本さん、もう一度スイッチを押す。許可トラブル。出航前からトラブルです。ベルが鳴りません。ベルが鳴らない。つまり電気が流れていないということ。故障か。何だろう、トラブル、トラブル発生です。電気ショッカーの配線を確認して、もう一度スイッチを押す。ダメ。電気が何もあればね。めっちゃな。なぜ電気が流れないのか。おいお早くから。いや、奥さん夢持ちだけショッカーのベースになるんだよ。他にあのテープの剥がしだったし、振動がこっちだったら精神見たときと、その時。あ、ま、あ、待って、また、また、また、あ、あ、テイク踏んだ、待ってるじゃねえの、ほんま、これな。あ、分かった、分かった、待ってて、あ、はい。山本さん、電気ショッカーの電源をオンにしていなかった。改めてチェックすると、おー、よかったよかった。電気ショッカー復活。よかった。いよいよ山本さんと釣岡のキムさんを乗せた船が大間の海に出る。キムさんにとっては初めての大間の海。まず向かうのは餌取りの漁場。ブリの幼魚フクラゲを取る。まずは餌取り。こっちがいい。こっちがいいか。はい、すべてだし失敗でいいです。なるほど。山本さんからもらった軍手をはめる。
フクラゲを釣る仕掛けにつけているのは生の餌、イカのゲソ。後ろからやって、はい、伸ばしてやって、はい、こうですかね。うん、こう、もうちょっと伸ばしてやって。出していいですか。で、この位置から使っていくからさ、はい、食いつくのくんと答え、あれ、手応えをして、あ、グググッとくんと引っ張って、はいはいはい、まだマグロの餌、フクラゲ取り開始。さあ、来るかな。食いついてる糸を出してはダメだよ。あ、だから、ケイさんが、はい、こういうしか使えないから。じっと、うん、はい、糸を出すのは半分入れまして。なるほど。その時、手応えが。あ、なんか来ました。お、ちょっと、これは気持ちいい。気持ちいい、気持ちいい。あまり怒らなくていいじゃん。ゆっくり。これ絡まれる、はい。おお、餌取れたかな。そういう感じになるし。はい。くれくれ。こっちの方もありますって。果たして、獲物は。お、来てる来てる来てる。おお。2匹たぶん、はい、ちっちゃいですか。うん、ちっちゃいです。ちっちゃいか。もう動けるよ。いきなり釣っただがちっちゃい、ちっちゃいな。これはいい。餌には使えないという。え、すっごい小さいんだね。あ、とはいえ、幸先がいい。餌のフクラゲが全く取れない時もあるのだ。初回から調子いいな。やってすぐ調子いいな。すごいですね。もう褒めてもらいました。何だって、これいないどこで来るんだもん。はい、再び餌取り。まあ、普段釣り竿とリールでやってるから偉いです。ダイレクトに来ますね。ケリアのほうが面白いのは、手で糸を握るのが大間の漁法の醍醐味。朝日が昇ってきましたね。かっこいいナレーションが入ってます。静かに闘志をみなぎらせるキムさん。朝日に染まる大間の海で戦いが始まる。しばらくすると、お、これかかったんじゃないかな。え、かかった。はい、手応えがあったという。多分ついてると思います。思います。ついてない。ついてます。ついてない。ついてない。ついてないですか。うん、ついてない。グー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 ってなってる。はじだけいいの。おかしいなぁ、難しいなぁ。大間のマグロの餌取りは簡単ではない。だがキムさんは持ってる男、このままでは終わらない。さあ、だからまた手応えが回ってるって。糸を引くと、あれ、あ、いますいます。あ、いるな。置いといてよ。フクラゲが来た。餌に使えるフクラゲを初めてゲットした。一匹、一匹でした。クラゲは山本さんが生けすに入れる。山本さんの通し方が上手だから釣れますね。これはみんな主に一つ見直すのに見たせる。クソガムはアイムガムにいいんだ。はい、来た、来ました。ほら、やっぱり山本さんが
パワースポットするな。これちょっと大きいかな。ちょっと慣れてくると速くなってくる。今度は手応えが違う。来てる来てる。2、3匹ついてるじゃないですかね。それ何でも重い。なんか大きそうだね。大きそうですね。先ほどのふくらげより大きい。もうこれがいい。おお。今日1。これまだ引っ張ってまだついてる。はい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 。申し分ない大きさ。そして2匹目。まだついてない。まだついてる。あ、もうまだついてる、まだついてる。大丈夫だ、300だ。3匹。3匹同時にゲット。はい、その後も順調にフクラゲを釣り上げ、餌は十分に確保した。回収していきましょう。餌取り終了。餌取りを終えた山本さんとキムさん、マグロの漁場へ移動。まず使う餌はイカの疑似餌。昨日見せていただいた仕掛けですね。お、入れた。ついにマグロ一本釣り漁が始まる。そして奇跡が。わー、来ました。食った。マジか。びっくりした。マグロ不漁の地獄の海でまさかのヒット。その手応えは。大きいよこれ。大物の手応え。すごい力だ。ほら、引っ張ってるよ。引く。これ、うん、引っ張る。おー、重い。二人がかりで巨大なマグロを引き寄せる。そして、あの召喚の汗入れて。あ、召喚、はい。汗。それ、まずはね、はい、これ丹田です。もうトランベルも届いて。はいはいはい。あー、これ、もうこれ電球気をつけて、上の電球。はい。伸ばして。電気ショッカーのスイッチを入れる。だが、ダメ。巨大マグロが激しく抵抗。もみじすぐ。勝負どころでキムさんを呼ぶ。結構つかないね、今。はい。こっちの方向するの。エラの部分ですか。エラの部分、いなかな、ちょっと。つけるのか、俺に。キムさんは、まさかの森内初体験。そして。見事に、大物を釣り上げたのだ。その激闘シーンの全ては次回第2話で。さらに、山本さんがまさかの2本目をヒット。しかも、あれ、うまね。
1本目のマグロをはるかに超える超巨大怪物マグロとの死闘を繰り広げる。いっぱいで穴食いや。取材を始めて21年、ついに山本さんが私たちのカメラの前で、やい、うんとしと海や、とんでもない巨大マグロを釣り上げてくれるのか。いやいや、参ったか、あの船、やいやいや、頑張れ山本さん。そして他の大間の漁師たちも次々と大物を釣り上げる。その激闘の一部始終を捉えた新マグロにかけた男たち2023、続きはパラビで。死にましょう。